今年もアンブレラスカイが綺麗に浮かんでいます。ここは群馬県館林市なんですが、館林市役所の敷地内にあるんです。市役所前にある白町食堂がプロジェクトを行っています。オムライスやパンケーキなどもおすすめだよ。今回は南面の駐車場から歩いていきます。館林市役所の正面入り口に、青春の銅像が設置してある場所からのスタートです。それでは、絶景のアンブレラスカイ、スタートです。